1日に出ましたこちらの本をまずご紹介させていただきます。PHP 研究所から出ている一目でわかる日韓併合時代の真実、学校病院裁判所を作り半島の治安を守った日本、なぜこの事実が葬られたのかということで、非常にね写真がたくさん載っていて読みやすい本なんですけれども、本当に最初からちょっとですね面白い資料が出ています。まずご紹介させていただきます。こちら、はい、朝鮮人より日本国民に送られた合法希望の電報ということで、そうなんですよね、これ一新会って親日団体100万人があったんですけど、その100万人だけじゃなくて、実際はその広くいろいろ聞いた結果、合法してもらいたいと、そういうので日本国内に送られた、これで明治44年の雑誌ですんで、で実際この電報は明治42年、それでその会長の文書の翻訳したのが下に出てるんですよね。だからもうこぞってインテリだとか官僚とかみんなこぞって併合してくださいと、求めに応じて日本もそれに乗っかったっていうような部分っていうのが絶対あったはずなんですよね。乗っかんなきゃよかったなと今更言っても、世界史には合法国家っていうものが厳然としてあるわけだよ、歴史の中にね、合法国家、民族が少々違ってもね。高原先生も合法って言ってますよね、最近ね。で自分も合法が正しいんじゃないか。正しいんです。併合っていうとね、なんかこうちょっと違うんだ。全部吸収してしまったような感じ。お互いにそれが良しとして合法するわけですから。だから合法の何よりなのは、向こうの利用庁の方々を準皇族扱いにして皇室令まで出てたんで、そうですね、梨本宮の政子妃殿下がご結婚されましたもんね。そうです。この銀さんですね。そうですね。このねご両親の息子さんですよね、皇太子ですよね。その政子さんが嫁いだっていうのは李銀皇太子っていうのかな。だからこういう事実も在日の方もあんまり知らないんじゃないかと思うんですよね。植民地だったらこんなことあるわけじゃないんだからね、そもそも。だから王家は潰してないですから全然。随分とね政子妃殿下は韓国の障害児のために学校を作って尽力されたんですよね。それまで障害を持った人というのは本当に韓国で差別され座敷牢に入れられてるぐらい日の目にね日陰に置かれてたんですけど、韓国は外見重視外見尊重どころじゃない外見だけみたいなとこあるからね。もう差別身分制度もあって奴隷制度もあって、奴隷まで奴隷制度もありましたよね。で、今日はですね、本に載ってない写真もたくさん持ってきていただいたので、まずこちらの方からね紹介させていただきます。そうですね、最近和食までその起源は朝鮮半島なんて言ってますけど、何でもね朝鮮半島起源になっちゃうんですよ。これはその割烹っていうか和食の女学校での実習風景ですね。和食ね。それで例えば朝鮮半島から聞こえてくる声は、その靖国神社の遺骨を返せなんて変なことを言ってますよね、朝鮮人。ところが実際はですね、本の方には朝鮮神宮をボンと出したんですけど、朝鮮神宮を頂点としてこういう神社が63あったっていうことが分かってるんですよ。だから要するに神社にはその遺骨とかそういうものがないっていうのは朝鮮人の方は知ってるわけですよね、戦前の方はね。それなのに遺骨を返せなんてバカなこと言ってますよね。とんちんかんですね。でその萩山にしたのも日本が統治時代萩山にしたって散々今言いまくってますけどね、実際はその1910年の併合当時から、その萩山をいかに植林するかっていうことをずっと毎年毎年その緑の日みたいのを作って朝鮮半島でやってたっていう、萩山をこういうふうに砂防工事を始めてる、これいろんな写真ありますよね。で本の中にも入れてるんですけど、その中心が浅川こうって言いましたかね。そうなんですか。でその植林運動のね、本の中の写真と違うのを持ってきてるんですけど、これはですねその公園の写真で桜が満開の写真なんですよ。で実際朝鮮半島には、王宮があって王宮の庭園はあっても市民が行こうような公園っていう概念がないんで一つもなかったんですよ。だから公園って名の付いた戦前のものは全て総督府が作ってるんですね。
でそこに莫大な数のその桜だとか梅を植林してるんで、ちょうどそれが今100年ちょっと経ってると思うんですよね、まとまったやつが。そうなってその見事な桜の名所を見ると起源は朝鮮半島なんてバカなこと言うのも仕方ないような部分があるんですよね。だから100年以上の桜はないはずなんですよ。だから例えば福島の三春滝桜とか、ああいう千年桜っていうのはないんで、だから桜自慢をね起源を向こうが言った時にはね、じゃあじっくりその日本のね良き政治、総督府の政治に思いを馳せてくださいぐらいの嫌味の一つぐらいは言えます。言葉として神代桜っていうのがね日本ではまあ、いくつかあるんだけども、で歴史は古いんだ。総督関係のその公園以外のその道庁とかその関係している病院、警察署、そういうところのそういう門柱の横あたりには必ずこうやって桜の写真が結構たくさんありますよね。だから形状だけじゃないんです。でこれは東京駅の中央郵便局の外壁が残ってますんで比較してもらいたいんですけど、この本の中の写真は横からの写真で、これ正面の写真なんですけど、これ中央郵便局なんです、ソウルの。全然違うじゃないですか。本当ですね。随分立派ですね。立派ですね。これは文化財指定にはもう完全になりますよね。いやしなきゃいけませんよこれね。だからこういうのが特別じゃなくて、こんなのばっかごっそり作ってるわけですよね、朝鮮半島に。本当日本の東北よりも力入れてたんです。そうですね、でその明治時代の45年ぐらいのあれを凝縮して20年ぐらいに集中してお金を投資して本当に日本に追いつくような近代化っていうのは、東北はその今戊辰戦争をやってる通りに、その薩長の方の恨みを買って東北、まあ伊達藩を含めてあの辺には資本投下しなかったわけですよね。その分が全部いっちゃってるわけですよ、朝鮮半島に。どのくらいの資金を投入して。だからその少なく見積もって外務省が出している数字をその最近の、ね、貨幣価値でいくと、その北朝鮮で大体その北朝鮮で8兆円以上、で韓国の方で 6兆円ぐらいかな、で14兆円っていうのが最低で出てますよね、政府機関かなんかの。ところが、例えば野口コンツェルって水俣の地層、あそこはねダムだとか窒素工場だとかもう巨大なね、そういう工場群を作ったんで、そこ一社だけで14兆円とも言われてるんですよね。すごい。だからこういうそのダム、貯水池、こんなのごっそり作ってますよ。この中には一つしか入れてませんけど、こういうたくさん、見事な雪だね。ダムだとか人工湖ね。だから例えばこれが移動手段ですよね。朝鮮、要するに昔のってことですよね。街の中の移動手段。日本の手が入る前ですね。そうですそうです。それで日本の手が、まあ、こういう時代から10年足らずで、この漢光の大鉄橋っていうのがねできてるんですけど、これはちょっとね日本人見ても信じられないと思うんですけど、これです。すごいですね。こっちですね。これ併合の10年前に完成してるんですね。竣工してるんですよ。だからこの時代から10年でこれですからね。江戸時代から飛んできたような感じですね。未知との遭遇みたいなね、そういうことだったと思いますよ。カゴですからね、カゴ。都市間は馬。馬でも、そのユザブラバードの本の中では2頭がこう行き交うような道っていうのはほとんどなかったみたいなこと書いてますからね。馬はあっても道がない。だから道らしい道はなかったんですよ。あぜ道だね。そうですね。それがこの橋ですか、10年でね。信じられないですよね。だからこれ併合の10年前ですからね、1900年、併合で1910年ですから。外務省の統計見たんですけれども、満州まで含めて、日本が戦争に負けて引き上げてきた時の残地資産っていうのが71兆円にも相当する。それ全部放棄して引き上げてきて、なおかつ日本はいまだに文句言われ続けているという。だからそのね残した財産でその近代化の工業だとか、例えば新陽でエンジン、今中国の飛行機のエンジンなんて新陽、メーカーさんがそこのエンジン工場にいたんですけどね、そこで作ってるわけでしょ。そういう資産っていうのは基本的な資産は全部日本が残してるわけですよ。
だから例えば水泡ダムって満州国と朝鮮総督府とその野内コンツェルンの3社で合同で作った水泡ダムってでかいのあるんですけどね、それが終戦の1年前に完全に完成してる、その水泡ダムっていうのが黒部ダムの2倍ですからね。70万キロワット。おー、そうでしたか。黒部が33万キロワットぐらいだと思うんですよ。水泡ダムが70万キロワット。なるほど。だからその鉄道のあれはこれたまたま地図に見えますけどね、これはね、朝鮮総督府の鉄道局が昭和12年に出した本の中に掲載されてたカラー地図なんです。この太いのが高軌道、新幹線と同じその広さのね、その鉄道網が引かれてて、でこの時点で私鉄と国鉄、総督府の国鉄合わせて朝鮮半島に5000キロですよ。だから 5キロに1つの駅があるとしたらそれだけで1000ですよね。ほら生前金正日がちょろちょろ乗って中国行ってた列車も全部それ日本のものですよね。だからプサンから北京まで行きましたからね。だからそのソウル発北京行きっていう特急列車も走ってたり、だからその新疆っていうか満州のね、あそこでつなげるとヨーロッパまで行けたんですよ、線がね。なんで日本人ここまで思い入れてやったんですか？ただその安全保障上のために作ったとかなんとかって朝鮮の方からそういう声も聞こえてきますけど、実際は昭和12年の時点で5000キロで、鉄道局はその後終戦までに1000キロまた延長線作ってるんですよ。それは単線を複線にしたり、その縦のね縦貫鉄道じゃなくて横の市民の足になるような鉄道ばっか作ってますよ。だからもう日本は日誌事変始まってお金もなくなってるのにどんどん鉄道だけは計画通り増やしていってるわけですよね。信じられないですよ。本当ですね。そしてこれも貯水池の、水泡ダムですか？これは水泡ダムは水泡ダムはこっちに入れてあります。だからあれもこれもね、これもあれもって入れたくても4000枚ぐらいから絞り込み、どれを入れようかなって、その流れとして時系列で並べるっていう意識も持ってやってるんで、これ載せたいなと思ってもこう載せれないの結構ありましたよ。こういう写真韓国ではもうないんですか？多分ないでしょうね。あるいはあっても嘘言うんじゃないか？あっても燃やしちゃうとか。日本が作ったとは言わずに。要するにそういう記録文化っていうのが先生なかったですよね。つまり客観視っていうかね、客観的にものを言うってことはシナも韓国も含めてないんだよ。液性革命の国だから自己正当化の理論はいくらでもやるけどね、歴史の真実っていうことはないと同じなんだよ。恐ろしいのはそこなんだよ。だから不都合なものは全部噴射しちゃう。で不都合なものを残しておくと政権が変わった時に自分たちの命も危ない。で今の大統領なんかも同じでしょ。政権変わるとやられちゃうみたいな。だからそれがもっと強烈にやられてたんで、記録を残す文化っていうのはなかったんですよ。で博物館だとかそういうものもなくて、今なんか日本のお寺からね仏像だとかそんなの盗んでて返さないじゃないですか、民間がやったみたいな理由で。それは非常に問題ですよね。だから仏像なんていうのは朱子学だとか儒教が前世になっちゃって、全部目はもう穴開けるわ、首は全て山に埋め込んでしまうとかね、それを掘り出して博物館に最初に展示してたのは日本ですからね。だからそういう意味では韓半島が全体主義国家の典型なんだよ昔から。だからこの本にも学校、立派な学校ちょっと一部載せてあるんですけど、これが一部だけじゃなくてね、これちょっと本にはこれはね併合前の小学校ですこれ。でこれは大正時代の、両方とも大正時代に建てたこれ小学校ですよ。信じられないですよね。立派ですなこれは。大学みたいな。
信じられないですよね。高等女学校、こっちは高等女学校か、普通校っていうのは小学校なんですよ。これ日本の田舎の学校より全然すごいじゃないですか。だからそれと同じようなこういう小学校が5000校ですからね、終戦の頃。だから何も今の写真が特別じゃなくて、まあ都市部の学校っていうのは大体小学校は3階建てレンガ造りとか鉄筋の。ところが軍部の小さい小学校にしても立派ですよ、みんな。だから自分高校までね、戦前の木造のボロ校舎、先生なんかもそうじゃないですか。そうですそうです。走るとトゲが刺さるかもしれないってなるんですから。そうだから結局ね、朝鮮半島にこれだけ税金入れ込んじゃったっていうのは何かって言ったら、その承認もらった時に、まあ、10カ国、でハンガリーオーストリー帝国なんかも入れると11カ国の承認をもらって併合してるわけですよ。となるとこう監視されてる、列強にね。だからその手前日本人の名誉もあるんで、そういう後ろ指さされないような立派なものだからね、搾取してるっていうイメージは全くないんです、持ち出しなんです、どれだけ持ち出してるかっていうことが大事なんですよね、お人よしにも程があるぐらいだからね、きっとそういう監視されてるっていう意識が日本人あったんで、それにね後ろ指さされないように細心の注意を払ってね、どんどんインフラを整備して、向こうにないような、でびっくりするのは日本のまあ、帝国大学、旧帝国大学あって、その 6番目が京城帝国大学、今のソウル大学なんですけどね、実際はその7番目が名古屋も帝国大学なんですね、最後の。あれがね17年目かな、ソウルの後の、ちょっと信じられないんですけどね。それでこれ見たらみんなびっくりすると思うんですけどね、これ京城帝国大学の附属病院なんですよ。これが附属病院、東大にも北大にも京大にもこんな立派な附属病院ないですよね。だからこれ見たらみんなこう激怒するっていうか、もうムカムカってなると思うんですよね。今の韓国のね言い分を聞くと。そうですよ。自分編集しててもうかなりムカムカきましたもん。何を言ってるんだろうって。そうですね。これ必読の書ですね。こちらにいるね在日の方も朝鮮学校でもね指定図書にしていただきたいですね。キム・アプソさんの本は向こうで発売禁止になってるじゃないですか。親日派の弁明。そうだからもうなんていうのかな、ハングルにする必要はないですよね。在日の人が分かれば。だから一番漫画なのは、自分見てて天眼鏡でね、まあ、最初小さいサイズでこう焼き回しして、それでこうレイアウトの4000枚からこう絞り込みやってる時にね、なんか黒板に日本語じゃないんじゃないかなと思ってこう天眼鏡で見たら、先生ハングル書いてああそうですか、これ笑えますよね。この黒板のこの字ですね、ここに書かれてる字、全部黒板に書かれてる字ハングルなんですよ、これ。そうですかそうですか。だから教科書はあったっていうのは今までもね結構みんな明らかにしてなってるんですけど、教室の授業、ハングルの授業がこう小学校で行われてたっていうのはこれも動かぬ証拠ですよね。本当ですね。日本人は韓国人から文字を奪ったとか言ってたのにね、教えてた。動かぬ証拠といえば創始解明の。創始解明ね、並んでこれかな。無理やり創始解明を強いたと言われてますが、並んでますからね。本当は嫌な泣き叫ぶのをこう無理やりね、そういうイメージで教わりましたよね。それがもう信じてる人いっぱいいると思う。行列ができてる。これをね変えてくれということで行列が。そうですね、行列できてるんですよね。すごい人気じ相談ゃないですか。所まであって。結局日本の名にするといろいろと有利だったんですか。要するに名字のないのが3割か4割いたんですよ、奴隷制度があってね。だその人たちにしてみると満州だとかシナ人というか、まあ、中国人からいじめられて、それで逆にね威圧するためには日本名の名前が欲しいという、そういう申し入れが結構いっぱいあったわけですよね、総督にね。なんか奴隷といえばほら中国の刑罰真似で、そうですね。すごいこれ明治44年の、まあ、本に出てた向こうの刑罰ですよね。ちょっと信じられないですよね、これ。
人間ところが今扱い実際日本軍がなんかムチ打ちしてるだとか、そういうのを蝋人形で展示してるわけですよね。ソウル博物館でね、それがそっくりそのまま向こうの刑罰なんですよね。だから向こうは想像じゃなくて自分たちのやってたのを日本これ白い朝鮮服を日本の軍服に変えてるだけの話。こっちの写真裁判、こっちはそのしらすっていうより汚いですよね。これ土のベタに座らされて、これが裁判です、向こうの併合前に。それで次のページに、併合になるとどんな裁判風景になるのかということで、同じ明治44年の雑誌にこう左右で並んでたのが、これ日本になった瞬間のこの裁判の模様なんですね。で囚人は椅子に座らされて、だから一番最初に日本の統治の恩恵を受けたのは囚人ですよね。ね人間扱いされてますからね。すごいでも差がはっきり。だからそれ同時に公正な裁判っていうね概念がそこで日本から向こうに。で先生ね、日本もその治外法権だとか関税自主権とか奪われたわけじゃないですか。そうですよ、幕末のね。法整備がその整備されてないという理由で、で日本は朝鮮半島を合法した以上、同じようなその過ちを繰り返さないために一気に司法制度を近代化しなきゃいけないという、そういう情熱を持って近代化したと思いますよね。ですね。これすごいよね。これも、だからね、今慰安婦問題の根本は朝鮮半島に当時売春婦はいないみたいなね、そういう雰囲気の中で語られてると思うんですよ。ところがこれはその向こうの売春というかその遊郭ですね。これは朝鮮人の遊郭で、並んでる写真がこっちにその1っていうのはこれが内地人の遊郭で、遊郭は何もあったんで、その慰安婦の募集広告は当時の新聞に出てますけどね、その募集の金額はこういう貧しそうな遊郭で働くより慰安婦さんの方が高級だったわけですよ。そうでしょう、相当の高級ですよ。だからみんな申し込みしたっていうことがよくわかる、これ写真ですよね。それでこれはこの全ページにあるこれはですね紀伊専学校の中の模様なんですね。これが整列してる。でこれは板飛び遊びしてる紀伊専の子どもたちっていうか、日本のソウル大使館の前に銅像、あれ少女ですごくなんかこんな痛いげな少女が慰安婦って思うか分かんないですけど、これが紀伊専学校の少女たちが遊んでる、この少女たちの顔を見ると銅像の子供たちのようなこう少女がね、同じような少女がここにたくさん写ってるわけですよね。これ全部この慰安婦予備軍ですよね、この子たちは。でこっちは整列してる。紀伊専学校って言ってちょっと若い人わからない人いるかと思うんですが、慰安婦さんの予備軍みたいな、日本の芸妓さんとはまた舞妓さんとはちょっと違いますよね。それはかなり違うんじゃないでしょうかね。もっとそういう売春の要素が濃いですね。それだけだね。だからその李王朝時代は宗主国の中国へその紀伊専さんを献上してるっていうような感じの時代もあったんで、中国に献上、何千人の規模だっていう説もあるんです、年によっては。つまり他に貢ぐものない、献上するものないと、べっぴんさんの女性を献上する、日本はシルクとかその他で献上するけど、それがなければ人間を献上するってことなんです。それは残酷な歴史ではあるけどね、それが朝鮮ではしばしば大きかったんですよね。だから今回大統領になられたパク・クネさんは正しい歴史認識って連呼してますけどね、その正しい歴史認識は日本が悪いんだとは言ってないんですよ今現在。それで歴史を直視しましょうって言ってて、それが日本人が直視するのか韓国人が直視するのか、それも触れてないんですよね。だから彼女はこういうものが出てくることを望んでんじゃないかと思うんですよね。でお父さんから慰安婦の問題でも全部聞いてると思うんですよ。知らないわけないですよね。年配の人は知ってますよね、韓国人。そうです。だからお父さんはその日本の学校を卒業して、その大宮の師範学校出身なんですよね、確かね。だからそれ日本が統治してなければお父さんは絶対大統領になってないんですね。なぜかって貧しくて学校も何もそんな行けなかったっていうような家庭だったらしいですから。だから全て知ってるはずですよ。
で一番問題なのはその一番その面として朝鮮半島の面として全て知ってるのは間違いなく朝日新聞と毎日新聞は、出たこれ朝日朝日新聞一桁のこれ支社ですよね、はい、これが朝日新聞のソウル支社、はい、こっちが毎日で毎日は経常日報なんていうのも出してたんですね。これも支社です、はい、だからこの両新聞社がきちっと調査報道、自分のところの資料を集めてやればね、全て明らかにできるはずなんですよ。はい、資料持ってるでしょうね。持ってますよ、間違いなくね。ただ焼却してるって可能性も部分的には僕は感じるけどね。だから終戦の時はそんな空襲ソウル起きてないんで、引き上げる時には必要なものはかなり持って帰ってきてると思うんです、朝日新聞。こういうね支局まで出してやってたんなら慰安婦問題の真実一番よく分かってる、実は朝日、間違いなく朝日新聞は全部知ってますよ。はい、それで国民騙し続けて、これも昭和15年の朝日グラフに使われてたものなんですよ。この表紙、著作権ないから使わせてもらってますけどね、これは第9、その僕大統領の出身の第9の少女たちがそのうちわを作ってる、朝鮮うちわを作ってる、これ干してるんですよね、うちわなんか。うちわですか。うちわなんです、このなんか長くこう干し物のようになってるのがね。だからこういうことも在日の人たちは知らないと思いますしね。でこの中に港の整備なんかたくさん、東洋一の港を作るなんて記事もねあるんです、あるんですけど、それの自分書きましたけど、一番恩恵被ったのはあれですよね、不法入国した人たちですよね。半分以上不法入国なんですよ、本当に。だからその国を閉ざしてたんで貿易する必要はあまりないんで、港の整備なんか全然行われてないじゃないですか。だからその不法入国する人たちはもう過半数以上不法入国ですからね。だから不法入国してる人たちは不法入国である以上本籍地だとか適当なこと書いちゃうわけですよ。ところが国籍を日本の国籍取るときにその本国の住所とかそれ抹消手続きしなきゃいけない。それができないんでね、今二重国籍をどうのこうのって国会に申し込みされてるのはそういうことなんです。その真実をね。二重国籍だったら抹消手続き必要ないですから、書いた住所は全部嘘ですからね。だから昭和30年代に朝鮮半島から松田優作さんは自分不法入国してきたってなんか本人がおっしゃってましたけどね、年計算すると自分と大して変わんないんで5、6歳でどうやって不法入国してきたんだろうと。そしたらその国会でね34年かな社会党の議員が要するに大人は子供を連れて不法入国してくるじゃないですか。そしたら大人は日本は優しい国だから子供の面倒を見てもらうって大人は逃げちゃうんですよ。で子供2、30人置き去りにして。そしたらその置き去りにされた子供が大村収容所とかにね、で育って孤児院とかなんとかで育って大きくなってる方って結構いるはずなんですよ、日本に。だからそれは国会の議事録にも出てますからね、置き去りにして。だから、そういう流れですよね。まあ機民という言葉があるけどね、まさに機民のあそこになったってことだね、日本がね。日本で機民すれば、ちゃんと育つだろうと。だからまあ本ではちょっと厳しくて書かなかったんですけど、その巫女だとかね祈祷師だとか、そういう歴史が朝鮮半島にあったわけですよね。ここにこれすごいんですけど、これを見るとやっぱり日本人はちょっとゾッとするんですけど、これは男性刀持ってね、悪霊を断ち切るだとか、わけのわからないそういう宗教なんですけど、白装束で、白装束でこういう祈祷だとか仏教だとかキリストの名を借りてね、日本で新興宗教なんかでちょっと生理的に拒絶反応を示すっていうのは大体その源流が朝鮮半島から来てるっていうのは分かりますよね。カルト系。そうですそうです。なるほど。まあなんかこう地政学的に見ればね、気の毒な位置もあるんですけど、それにしてもね、日清日露日本型日本人にしてみるとね、
その血税を使ったらドブに捨てたと思えば諦めもつくんですけど、捨てただけじゃなくてそれがゾンビのように蘇って日本を足ざまにね、真逆のことを言ってくる。でそれを吹聴する反日日本人もまだいるということですよね。それがねちょっと許し難いことですよね。全くその通りだ。ともあれね、こうやって写真で一目瞭然で日韓合併の真実が分かる本がこの時代に出たというのも吉報だと思いますので、ぜひ皆さんお買い上げいただければと思います。だから、その共通言語になるものをあればという思いずっとありましたんでね、一目で見れば共通言語になりますからね、見たかよあれって。そう、写真のね、真実大きいですからね。大きいですよね。韓国のね、朴大統領にもぜひご一読いただきたいなと思いますけれどもね。いや、むしろ政治家全員に読んでいただきたい。韓国の政治家全員に。日本の政治家も必要ですね。1年生議員が100人以上いますからね。そうですね。国会でちょっと買い上げていただかないとね。はい。ということで、今日はどうも水間さんありがとうございました。ありがとうございました。どうもありがとうございます。